皆さんこんにちは、玉井詩織です。ももクロは今年で10周年を迎えました。ありがとうございますね。なんか10周年響きがいいですね。すごく結成したての頃は誰もアイドルっていうものが分からず、こうしたらいいのかな、ああしたらいいのかなって、なんか本当に試行錯誤しながら変な企画をね、頑張ってアイドルってこんなことやるのかなって考えながらやって、多分今振り返ると本当になんかおかしなことばっかやってきたと思うんですけど、たくさんのねファンの方々がそれをね笑って受け入れてくれて、そういう日々の積み重ねでここまで歩いてくることができました。でもやっぱ感慨深いですね。13歳だった私が、中学入学したてだった私が今年で23歳になるので、本当にすごい人の成長過程をね、成長する過程で一番大事な10年をね皆さんに見てもらってる気がします。これからもね私11年目に突入しましたので、私たちはまだまだ進んでいきたいと思うので、これからどんなレディになるのか皆さん楽しみにしていてください。これからも応援よろしくお願いします。